いや近すぎます。危ない。あ、もうちょっとこするからこのまま行ったら。もうドアもほんまやな。めちゃくちゃ危ない。これ当たるそれ当たるでそのまま行ったら当たるって。そんな細い道ちゃうねん。めっちゃあるからスペースこっち。どこ行くねん。ちょっと遠い。おざす。めちゃくちゃやでこれ止め方。久しぶりやねだいや元気？ちょびひげすごいですよ。何が？全部が止めるところからマスク取るところまで。ちょっとすげえやんほんま。木村さん、ここ砂利に地べたでまだ座るとこじゃない。まだやって用意してから。おざす。出す。あれでないろんなとこ行って生活してそうか。生活は代々木公園とかで一番でかいんちゃうでも。代々木公園の中まで一番でかい。でも一泊なんです。あざす。あざはす。あうまい。うわ冷えとる。うわー、失礼します。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとうるさい。うまいかな。単品から持ってきたけど。あ食材を持ってきましあ。さっきも自分でやんた。ねや。はい、全部買い込んで調理もしてきて。あすごい。俺の今回の動画で一番の見せ場はうん。玉ねぎを包丁の上で切るっていう。そんな初期段階な。ASMR。この向かい合うのいいっすね。シャンウエステンがめっちゃうまいよな。ね。これが結局うまい。あ、焦げちゃった。そういうの持ってくんねんなちゃんと。はい。江崎も食べてよ。ありがとうございます。いいっすか。いただきます。うまいね。うまっ。うわ嬉しい。ちょっとお箸このフライパンちょうどやな。これええねめちゃくちゃいいっすね。ニトリよニトリ。ニトリにフライパン売ってんの？いニトリよなんでも。ただきます。うまい。ちょうどいいな焼き加減。うまい。簡単やしなほんで。これいいなウインナー一番すぐできる一。番うまい。何持ってきた？このついこの泡盛の。
ええネスカフェのコーヒーブラックコーヒーでなるの。全く二日酔いしないセットです。いやするやろ絶対。沖縄の人に聞いたらようその飲み方進めてくる。そうですよね。コーヒーと青森でコーヒーと青森。飲みやすいな。はい。二日酔いせえへんの。二日酔い全くしないです。肉焼いてみよう。いいじゃんか。いいね。ありゃって熱い。うまそうやね。うん。うまい。毎回なんかキャンプしたら最高だって言ってるけど、最高だよな。それだけ。最高ですよね。ほんまに福永方言より言うてるかもしれん俺。最高ですか。うん。人生初ナポリタン。かっこええやん。なんかいいね。ちょっと食べてみます。これ丸棒ラーメン。ええ何やったっけ？あ、それでできんの。マルタイラーメン。うまい。ええめっちゃうまいって言ったけど、ちょっと薄い。すごい足すね。ただもう足したらもう最強やでこれ。まあなんか混ぜながらいって。はい。いきます。ああ、うまい。うまい。うまい。やった。なんかわんぱくな味やな。ああ。でもこれ足したんよだいぶ。足した。これでもちょうどええぐらいやから。相当薄かったんや。いやなんかうん。作るの楽しいな。楽しいよ。え、今までそんなしてなかった。どうしてた？カップラーメン食ったり。うん、いやまあバーベキューとかさ。あ、肉焼いてな。うん。で唯一始めたのが缶詰のちょい足しやってんけど。なるほど。帰ってもいいけど。帰りたいわけや。いや帰りたいってさ。まあでも親がめちゃくちゃ厳しくて、
ホタテバトル。これうまい。もうマジで。まあ結婚したいなと思いますね。年齢が年齢やし。はい。で相手はまあ27で12個下なんですけど、あ、え、さっきいくつ？僕今年40です。今39で。すげえ。